京都の奥地にある清滝トンネルをはじめとしたいくつかの場所。観光地として知られる一方で、この一帯は心霊スポットとしても語られている。そして実は、私はこの場所にまつわる実体験を聞いたことがある。今回はその話も含めてご紹介させていただこう。京都右京区にある清滝トンネル。このトンネルは1929年に鉄道用として作られたものである。当時は嵐山から清滝へと続く路線の一部だったが、戦時中の1944年に廃線となった。その後、トンネルは道路として転用され、現在は一方通行の車道として使われている。さらに戦時中には航空機部品の工場として利用されていた過去もあるとされる。およそ100年経った今も当時の姿を残したままこの場所に存在し続けている。このトンネルは道幅が非常に狭く、現在も一方通行の信号制御で管理されている。トンネル入り口の信号は大抵が赤で、青の時間はごく短い。トンネルに差し掛かった瞬間、信号が青だった場合、それはただの偶然ではなく、何かに招かれている状態だと言われている。そのため、この場所では、たとえ青信号であっても、すぐに進んではいけない。一度立ち止まり、次に赤から青へ変わるのを待ってから進まなければならないとされている。そして、この場所では、年に数回、視界を覆い尽くすほどの濃い霧が発生することがある。その時は信号の色に関係なく中に入ってはいけないとされている。それからトンネルの真ん中で写真を撮ってはいけない。もしそこでシャッターを切ってしまうと、写真の中に上半身だけの男性が写り込むと言われている。もし映ってしまった場合、その霊は消えることなく撮影者の背後に生涯つきまとい続けるそうだ。また、このトンネルで声を聞いてしまった場合、その時はすぐに引き返さなければならない。もしそのまま進んでしまうと、背後から老婆が追いかけてくる。あるいはトンネルの長さが変わり、二度と外へ出られなくなるとも言われている。そして、この場所では過去に命を絶った女性の噂があり、現在でもその姿を見たという証言が後を絶たない。そのため、女性がいると想像して、何もない場所に向かって話しかける。そういった行為は、決してしてはならない。走行中、突然、車の上に白い服を着た女性が落ちてくる。あるいは、どこからともなく、女性の悲鳴やお経のような声が聞こえてくる。そして気づいた時には、車のボディに、無数の手形が残されていることもあると言われている。また、工事中に事故死した作業員の霊が現れる。深夜に足音が聞こえる。トンネルの壁から這い出る霊が現れる。などの噂もある。最後に、迂回路の峠に
下を向いたカーブミラーがあるが、下から覗き込んではいけない。そこに映るのは自分の死に顔だと言われている。そして、もし何も映らなかった場合、近いうちに命を落とす前触れだとも噂されている。実は清滝トンネルよりも恐れられているこのカーブミラー、そしてその先にある赤い橋付近。地元の人の間では本当に危ないのはあの辺りだと囁かれているそう。そして実際に私の元彼もその場所であるものを目撃している。10年ほど前、元彼が京都に住んでいた時の話。今回動画を作るにあたって改めて文章にして送ってもらった。当時の彼女と清滝トンネルに行こうとなり、原付バイクで2人乗りして向かったそう。トンネルは確かにすごく怖かったが、特に何も起こらず通過した。その先の山道が楽しくしばらく走っていると、谷があって川があって橋がある、そんな道だったと思う。女の子がこっちに背を向けて道の端を歩いていた。はっきり覚えてないが、大学生のようで、部活かサークルのジャージかスウェットを着ていたと思う。周りに店や施設があるわけでもないのにおかしいなと思いつつ、あまり気にせず追い抜いた。そこからまた山道を数十分走り回り、来た道を戻っていた。さっき見たところと同じか覚えてないが、またあの女の子が背を向けて歩いている。さすがにおかしいと思い、彼女になんやあれみたいなことを言った。自分は運転していて見れなかったけど、彼女は追い越すときに振り返って女の子の顔を見たようだった。女の子を追い抜いてしばらく走ってから止まって、どんなんやったと彼女に聞いた。彼女は止まらんと走ってと怒鳴った。またしばらく走って止まり、なんやったんと尋ねた。彼女は人間じゃなかったと言った。なんとなくゾッとした。早く帰ろうというもんだから、そのままバイクを走らせ家に帰った。なんでもっと詳しく女の子の様子について聞かなかったのか、自分でもよく覚えていない。以上が送ってもらった内容である。そして同じような体験をしたという声はこれだけではない。清滝トンネルの手前から左に下る細い道がある。その先は保津峡へと続く参道になっていて、途中には赤い橋ともう一つのトンネルが存在している。そのトンネルの脇道で、ある体験者は一人の女性を見かけたという。保津川をただ静かに眺めている女性。何気なく声をかけ、しばらくその場で話をしたそう。しかし、女性は一言も言葉を発さなかった。その時は何も違和感はなかったという。だが、後になって、あることに気づく。あの時間はまだ明け方だったこと。あの場所へ行くには、夜の山道を歩かなければならないということ。それでも彼女はそこにいたのだと。心霊現象は信じていない、そう語る人物にもこんな体験があるという。ある日、
男女11人でバイクに乗り、清滝トンネルへ肝試しに向かったそう。何度も往復し、トンネル内を歩いて横断してみても特に何も起きなかった。やがて飽きてきて帰ることになった道中、後ろに乗っていたエイミが何度もこう言ってきたという。もっとスピード出して、もっとスピード出して。異様なテンションに違和感を覚えながらも、そのまま近くのコンビニへ寄ったタイミングでエイミに注意したという。私、B 君の後ろに乗ってたから知らんよ。またまたと思いながら B 君に聞くと、帰りは後ろエイミ乗せてたよ。お前最後尾やし一人乗りやったやん。あの時後ろで話しかけてきたのは一体誰だったのだろうか。これまでいくつか体験談を紹介した中で出てきた赤い橋。それはおそらく心霊スポットとして有名な落合橋のことだろう。清滝川と保津川が合流する地点に架かる橋で、橋を渡った先には赤橋トンネルというトンネルがある。そのトンネルを抜けた左側の崖のような山道で人形を川に落とすなどして、よくドラマの殺人シーンが撮影されている。ドラマで作られた偽物の死でも、それが何度も繰り返されれば、その場所に何かが残る人工的な心霊スポットが生まれるという。ただの演技でも、そこで生まれる恐怖や絶望、憎しみといった感情は本物。その強い負のエネルギーが積み重なれば、やがてその場に異様な気配が宿っても不思議ではないのかもしれない。そしてその濃くよどんだ負のエネルギーに引き寄せられるかのように、この橋では過去に何件もの飛び降り自殺があったとされ、さらに清滝川やその河原でも水難事故が起きたことで、無念を残した魂が今もこの地にとどまり続けていると言われている。この場所では昔から数々の恐ろしい怪奇現象が語り継がれている。橋の上では何度も飛び降りる霊の姿が目撃されると言われ、まるでその瞬間を永遠に繰り返しているかのようだと噂されている。トンネルの中ではかつて封葬された死者たちの霊が横たわり、清滝川や河原には水死者や自殺者の霊が潜み、生きている人間さえ川へ引きずり込もうとすると言われている。夜には何も起こらないのに、昼間になるとトンネルの中に半透明の人影が立っていたり、突然肩を触られる壁の中からは無数の腕が伸びてくるなど、説明のつかない現象が相次いでいる。この一帯は平安京の時代には風葬や彫葬が行われていた場所とも言われており、行き場を失った魂が今なおとどまり続けているとも考えられている。その無数の魂が集まる場所として語られているのが足立の念仏寺である。足立の念仏寺が立つこの地、足立野は平安時代から風葬の地として知られていた。そこでは亡くなった人々が土に埋葬されることもなく、火葬されることもなく、ただ野ざらしのまま自然に朽ちていったと言われている。風雨にさらされ静かに朽ちてゆく無数の亡骸。この場所には行き場を失った死者たちの無念が
長い年月をかけて積み重なっていった。そんな無縁の死者たちを憐れんだ弘法大師空海は、この地に石仏を埋め、供養のために寺を建立したと伝えられている。それが約1200年前に始まった裸足の念仏寺の起源だ。やがて風葬の風習は廃れていったが、この地に残された無数の魂が消えることはなかった。江戸時代にはそれらの無縁仏を集めて供養するため賽の河原が作られ、今もなお約8000体もの石仏や石塔が静かに並んでいる。昼間はただの静かな寺に見えるこの場所も、一歩足を踏み入れると無数の石仏がこちらを見つめているような異様な気配に包まれるため、心霊スポットとして知られている。死者を弔うために建てられた寺でありながら、そこに集められたのはかつてのに捨てられ、無念のうちに朽ちていった魂たち。そう思うと、この場所に漂う静けさはただの静寂ではなく、今もなおさまよう魂たちの気配なのかもしれない。